ました。じゃあ1曲目はですね、ブルーインパルスっていうグループがいまして、ブルーインパルスっていうグループの曲で、太陽の剣っていう曲がございます。これをちょっとやらせていただきたいなと思います。じゃあ太陽の剣聴いてください。ビクターからデビューしたバンドなんですけど、当時ですね、グループサウンズっていうこういうガレージロックみたいなものが世の中に出て、皆さんご存知のジュリーさんですね、タイガースの澤田健二とかですね、昨日今朝も梨本さんの、お葬式の中に出た萩原健二とかですね、そういう人たちが昔グループサウンズってのやってたんだけど、結構それがすごく人気になっちゃって、でビクターっていうのはもともと演歌とかいっぱいやってたレコード会社なんで、今僕らが歌った太陽の剣みたいなこんな粗悪なですね GS をいっぱい出してですね、そのムーブメントを潰そうというふうにやったのがビクターレコードなんですね。それでどうしようもないような GS っていうかグループサウンズっていうかこういうガレージバンドがいっぱい出てきて、それでせっかく盛り上がったものがあっという間に潰れてしまったという、これはマーケティングの原則でですね、すごくブームになっているところに粗悪なものをいっぱいそのマーケットに出していけばですね、簡単にブームが潰れるっていう、これを本当に実践したのがビクターレコードさんでしたね。そういうことも含めまして、続いてですね、同じくブルーインパルスの今の、太陽の剣の B 面、当時はシングル版だから、こういう7インチのシングル版だから、ね、その B 面に、録音されてたっていうか、B 面のやつの、夜明けに消えた恋っていう曲を聴いてください。
今で言うと、なんていうんだ、オリコンとか あの100位ぐらいをうろちょろしてたっていう感じですね。これから、あと2曲ですね、ちょっと静かな曲をやらせていただきます。あの休みっていうのもあってね、朝からあのずっとお酒を飲んでるので、もう今日はちょっとね、かなり来てますけども、続いてはですね、やっぱり1967年とか68年ぐらいに、大阪のバンドで、リンド&リンダーズっていうグループがいまして、これも全然あの有名じゃなかったんですけど、その中の加藤博さんという人がですね、いい曲を作ってまして、ギターの人なんですが、バーンズっていうギターを弾いていまして、日本でも今バーンズと復刻版で出てるんですけど、あのビンビロビンビロするようなそういうイングランド あの UK のギターなんですけど、そのギターをいち早くこう1967年とか8年ぐらいっていうのはやっぱり本当にもう今みんなね、さっきの人フェンダーとか聞いてましたけど、フェンダーなんていうのはもう高値の花っていうか、あとギブソンなんていうのはもう買えないっていう、そんな感じの状況でした。その中であのまあ、バーンズというのは粗悪品の、筆頭株みたいなそんな感じのギターなんですけど、まあ、それをギターを弾いてたっていうのでちょっと注目されたんですが、まあ、それだけでした。今バーンズのギター弾いてる人なんて誰もいません。でもあのバーンズのギターっていうのは本当に、伸びがなくってですね、とてもいいくて、あのカントリーとかやる人にとってはすごくいいあのギターだと思いますけど、残念ながら今日本でもまあ復刻版出てますけど、なんか全然売れなくって、この間お茶の水の楽器屋に行ったらバーンズが置いてあって、バーンズのこと聞いたらその若い店員の人は何も知らなかったんでちょっと寂しかったです。で、まあそんなことはどうでもいいんですけど、リンド&リンダーズっていうグループが歌っていた銀の鎖という歌を聴いてください。これは歌謡曲みたいな歌です。
キャストっていうグループがいまして、そこで歌ってたボーカルの轟健二さんっていう人がですね、その後はあの皆さんご存知かどうかわかんないですけど、渡辺ベイプロダクションっていうあの大手の、芸能プロダクションに行ってですね、そこであの、まあ、小柳ルミ子さんとかですね、そういう人たちを育てたマネージャーさんでやって、で今はですね、あの確かですね、サザンオールスターズとかがいるアミューズっていう会社の社長さんになっておられると思いますが、あの轟健二さんという、まあ、あの本名は、松坂さんって言ったかな、ちょっと忘れましたけど、でその方があの歌っていた歌で、アウトキャストっていうグループで、愛なき夜明けっていう歌を聴いてください。
サウンズってグループサウンズじゃないんですけど、グループサウンズ の, あの時代っていうか72年ぐらいに、当時ジャニーズっていうあの今で言うとスマップとかそういうあの事務所なんですけど、そこにいたフォーリーブスっていうグループがいまして、でそこの、曲、そのフォーリーブスっていうのは、まあ、大ヒットもいっぱいあったんですけど、まあ、その中で僕の大好きな曲で、愛と死っていう歌がございます。でこれはあの当時あの1970年代あのビートルズが解散して以降ニューロックっていうですかね、今までのロックが少しずつ変わりつつあって、そのニューロックっていうちょっとテンポが遅くってヘビーな感じの、そういうムーブメントが日本にも訪れましてですね、日本にもフラワートラベリングバンドだとかそういうバンドがやっぱりニューロックみたいなのやってました。内田裕也とかですね、そういう人たちがやってました。その影響を受けたあのアイドルさんたちが、やってた曲で愛と死っていう歌を最後に聴いてください。今日はどうもありがとうございました。